輝き始めたアーティストたちの音楽と言葉を聞く原石。本当好きなように受け取ってほしいなっていうのがあって、そのために作ってるこう余白というか、こう直接何かを言うとかじゃなくて、この曲を聴いて思い浮かぶ景色とか、もう時間が経つにつれ絶対忘れることってあると思うんですよね。そういうのってきっかけがないとやっぱ思い返せないし思い出せないんで、そういうのをこうそれぞれみんなこう自分の中で照らし合わせたりして聴いてほしいなって思います。やっぱまあ一番は聴いてもらうのが一番いいですけど、青っぽい音楽をしてます。ただまあ僕もいろんな曲調の曲作るんであれなんですけど、僕の思いとしてはこの曲を聴いて元気になってほしいとかは別になくて、どちらかというと俺もそうだよみたいな、僕もそのまあ弱い部分があって、まあ雨が降っててもこう傘を持ってない人間だなって思うんで、自分が、まあ、そういう人がいるんだったら傘を差してあげるとかじゃなくて、こうどっちかというとまあ一緒に濡れてあげるとか、そういう方に近いです。